無事に上がってきました。よかった。そこまで深いとこ行くと死んじゃいそうで怖いよね。ふむふむ、魚人族の異物化。ふむふむふむ、実に興味深い。喜んでいただけて何よりです。ちょっと呆れてるんだよな、デイブ。壁画の写真とまとめて私の研究室で分析を進めるとしよう。近いうちに連絡しよう。待っていてくれ。よろしくね。魚人族文明、私も気になります、すごく。ん？なんだ？なんかたくさんの人が来た。え、なに？なに？なに？ヘイヘイ、そこのあんた、ジョン・ワットソンさん？海で爆発音が聞こえたが何があったか知らないか？やばいじゃん。あ、その、我々はシーブルー。この美しい海を汚すものを見つけ出し告発する団体だ。とりわけ悪質な奴には我々が鉄槌を下すこともあるぜ。この付近で見境なく環境破壊を繰り返す者がいるという垂れ込みがあった。それがあんたという確証はないが、しかと覚えておくがいいぞ。この偉大な海を傷つける者はシーブルーと、このジョン・ワットソンが決して許さないということを。ではいつも海に感謝し、愛する気持ちを失わないことを祈る。今日のところは失礼するぜ。見張らせてもらうぞ。うわー、すごい見てる。うわー、やばい。そうだよね、環境破壊は怒られちゃいますよね。なんか不気味な人でしたね。僕たち大丈夫なんでしょうか。悪名高い団体だからな、シーブルー。悪名高いの？あ、そうなんだ。環境保護という名目で暴力も辞さないという。そっかそっか、過激になりすぎちゃってるのか。実のところ環境破壊を招いているのは君のような小規模の漁業従事者ではなく、大規模操業をやっている企業のはずだが、そっちには文句の一つも言わない連中だ。実は裏で活動資金をもらっているとか、何やらきな臭い理由があるのかもしれん。いかにもヤバそうな雰囲気でしたもんね。あんなのに目をつけられるとろくなことがないからな、気をつけた方がいいぞ。でもあの人たち海の中にまで入ってきてさ、何をしてるかとかは見てないと信じたい。ちょっと今回アイテムゼロですね。お魚いっぱい取ったからアイテムゼロ、仕方なし。ちょっとマリンカ見たい。これ地中海展示空台、これなんかさ一気に4匹とか手に入れたよね、クラゲゲットした時にね。あとついにゲットしましたね、冠ブダイ、嬉しい。これどんな料理になるだろう。あとはクラゲとか、これもクラゲ。森が強くなったからいろいろ捕まえられてるわ、嬉しいな。じゃあお寿司屋さんに行きましょう。っていうか新しい人来たかな。おはようございます。スタッフは来てますか？スタッフ募集中へ、夕方まで待っておれ。あ、夕方、お寿司屋さんまだだった。じゃあもりもり午後のダイブもしていきましょう。珍しくミッションがないので好きなだけお魚を捕まえられるってことだね。ちょっと重機をさ、旧式水中ライフルにしたいな。こっちに変えよう。サメを捕獲できるじゃん。小型ネットガンではサメを捕獲できませんので。あー、トゥデイズアイテムは朝入荷したものしかないんだ。そりゃそうですよね、よく考えたら。朝2つ買っちゃったからもうない。まあいいや、また海の中で探しましょう。じゃあお魚もりもり取っていこう。ちょっとね、お魚アイテム素材それぞれいっぱい取っていきたいな。さっきはね、お魚いっぱい取ったから、オリーブオイルゲット。いけたいけた、またカンムリブダイ捕まえました。この子さ、襲いかかってこないのにいっぱい取れるからめっちゃ助かるかも。スクーターゲット。あ、オニカマスだ。オニカマスも普通の森先で捕まえられる、捕まえられそうじゃん。やったー、すごーい、めっちゃ楽になってる。この緑色っぽい魚捕まえてないような気がするぞ。南畑ニュー、やったやった。え、もういっぱいなんだけど、やば、一瞬じゃないですか。うそー、冠ブダイ捕まえたからかな。やばい、下にノコギリザメがいるぞ。
じゃあなんかノコギリザメもいてめっちゃ危ないから戻るか。探索時間マジで短いんだけど、カンムリブダイちゃんがね重たいんだろうな。酸素カプセルもない状態で探索するのはやっぱ危ない気がする。ちょっとこの辺のものだけ持って帰っちゃおう。じゃあめっちゃ早いけど戻るか。よし戻ってきました。ビッケストフィッシュはオニカマス。あ、そうなんだ、カンムリブダイだと思ってた。お魚は結局13匹少ない。だけど重たいものが多いからすぐいっぱいになっちゃった。積載箱アップグレードしたいな。よし、ではお店に行きましょう。お、応募者リスト来たじゃん、やば。確認しなきゃ。いや、2人とも採用したいところですよ私。あれ、なんか人来た。誰？ VIP 登場、ヴィンセント美食家。おはようございます、視聴者の皆さん。 NDC がお送りするスターザシェフのリポーターゆいです。今日は近頃クックスタで話題沸騰中、海辺の寿司バー番長寿司にお邪魔しました。異色の寿司で有名なここ番長寿司に伝説の寿司評論家ヴィンセント山岡先生をお招きしています。日本人か。うむ、ヴィンセント山岡である。よろしくお願いします。ヴィンセント先生、先生は寿司というものをどう定義されますか。寿司という料理は非常にシンプルだ。シャリと酢、わさび、その上に乗せた魚の身、それだけで全てが決まる。バッと、シンプルであっても決して簡単な料理ではない。リッスン、いかに良い素材を使ったか、いかに保管し熟成させたか。あ、やばい、読めてなかったよ、読めてないのに A おっしゃった。その全てが寿司というテーマをなすのである。イエス。なるほど、ではこの番長寿司の名物、異色のネタを使った寿司についてはいかがお考えですか。こんなことお店の中でやらないでほしくない。寿司のネタには古来より魚の王であるマグロから取れる大トロ、他にはヒラメやブリといった赤身の魚と白身の魚、さらにはアナゴ、イカ、エビ、卵に至るまでおなじみの素材が脈々と受け継がれている。ユーノ、江戸の世から続く伝統の素材を差し置いて新しい素材を使うなど、味を論じるまでもなく寿司という料理への敬意が欠けているとみなすほかない。ノーリスペクト。本当に？食べてみてよ。先生は以前カリフォルニアロールについてもこんなものは寿司でも何でもないと批評されていましたね。この番長寿司に関してはどういった評価を下されるのか非常に気になります。目を輝かせるな、ゆい。さて、では今日の主人公を紹介しないわけにはいきませんよね。店主の番長さんです。ここまで批評されといて。むー、いささか面食らっているが、拙者は番長とも寡黙な方なんですね。でもその分料理で語るというポリシーを感じます。巨大ブルーホールの素晴らしいビューを持つ寿司バーと職人気質にあふれたシェフ、バカにしてんのか。お味はどうか本当に気になるところですが、ヴィンセント先生、どの料理をお召し上がりになりますか。こんな浮ついた場所のメニューは目を通す気にもなれん。失礼しちゃうね。そこの番長と言ったな。Your name、 君の腕を見せてもらおう。 Let me see、 このヴィンセント山岡のどぎもを抜く料理を出してみろ。お、ヴィンセント先生の大胆な挑発、シェフにお任せを頼みました。なんたる強量なものいいか、こうなれば拙者も黙ってはおれん。2日の時間を頂戴したい。必ずや貴殿のどぎもを抜く味を用意してみせよう。伝統の美食家と異色の料理人の対決、手に汗握る展開になってきました。次回は生放送で勝負の熱気をお届けします。スターザシェフ、次回もお見逃しなく。なんか失礼な奴らだな。帰ってた帰ってた。2日もらったら番長さん、面白い料理思いつくのかな。あんな単価を切ってよかったんですか。何か考えがあるんですよね。男たるもの、挑戦は受けて立たねばならぬ。もちろん考えはある。ネタを仕入れてもらえるか。必要な素材は海ぶどうと南洋タコクラゲだ。あ、取ってるじゃん。持ってきてる持ってきてる。もうね、その2つ持ってる。どちらも深海 100m あたりの鍾乳洞で採集できるはずだ。そんな素材で寿司を握るなんて。わかりました、鍾乳洞ですね。探しに行ってみます。いやー、先に取ってきてたよ。結構無茶してさ、ダイブしてるからさ。でさ、この人もヨシエとかと同じような特別な料理をご所望のお客様ってことだよね。
メニューにない料理を注文する VIP 客が訪れることがあります。指定の日付までに料理の食材を用意しておきましょう。これまだ手に入れてなかったらすごい焦っちゃうな。でもまあゲットしてるので大丈夫。そしたらね、気になっていたスタッフです。で、採用。採用応募者リスト2人来てますね。ん？お金かかるんか。302ゴールドでジャンディが雇える。じゃあまあこっちを雇いましょう。採用。丁寧を基本に大事にして働きます。いいんじゃないですか。サインする。よかった、今日あたりからもう厳しいんじゃないかなって思ってきてたんだよ。そしたら今ラウルって人が応募者リストにいるので、まだ広告打たなくていいか。いやーでも打っとくか。いやーどうしようかな。現在保有している履歴書は消えます。これが消えちゃうってことかな。採用したいんだけどな、お金がないな。本当はね、ホールにもう一人、厨房に一人と配置したいとこなのよ。ここにじゃあジャンディを置きますか。教育できる？150ゴールドで教育できる。強固の教育はどう？215ゴールドで教育ができる。いろいろ強くなるね。なんかね、厨房には一人プラスでまあよくて、配膳もっと早くなってほしくてさ、まあデイブが早くなったら一番いいんだけど、ちょっと強固を強化しようかな。強固教育中。よし、飲み物配膳を習得した。じゃあお茶も任せていいってことだもんね。お金なくなっちゃったな。ちょっとじゃあラウルって待っててくれるのかな、次の日とかまで。でも991ゴールドもたまるかな。どうでしょうか、稼ぎ次第だな。そしたら今日のメニューを作っていきましょう。新しいお魚結構取ってるからね。はい、今日のお品書きはこんな感じです。冠ぶどう寿司、ところてん、島味の昆布のお茶漬け、これ稼ぎ頭だからね。あと眠り深のお寿司、ごまもんがら寿司、これ強化したからめっちゃ高くなりました。あと島味寿司、こんなもんかな。これで営業していきましょう。今日はね、スタッフが2人いますからね。まあまあ楽になるんじゃないのかな。強固も強くなってるし。お客さん来ましたよ。お茶継ぐ？あ、お茶、私も継ぎます。強固お茶継ぐの早っ。よし、パーフェクト。お茶継いでるね。改善していきましょう。今日は一人もお客さんを帰らせたくない。誰だ、奥の人の方が先かな。ちょっとあっちに先に持ってくか。怒ってる怒ってる、ごめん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 。奥から先に。すごいすごい、めちゃくちゃ売れていくんだけど。ごめんごめん、お腹空いたよね。なんかいいねとかもらってるんだろうけど、わかんない、気づけてないな。でこの人、あ、やばい、わさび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 がまずいんだけど。わさびが切れると料理が作れません。切らしてしまう前に定期的にすりおろして補充しておきましょう。待って、そんなの知らない、初めて見たんだけど。え、どういうこと。これでいいのかな、これでいいのかな、いい感じ。よし、できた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 。よし、京子が働いてくれてるから。やばい、京子に行かせればよかった、帰らないで。よし、提供できた。焦る。お掃除しましょうね。帰っちゃった人いない、どうだったかな。心配心配、ちゃんと見れてなかったんだけど。やっぱりお茶漬けすごいな。え、売り上げやば、食堂スコア5、いい感じ。やったやった、めっちゃ儲かってるな。人を雇ったからといってさ、管理費がすごい上がるわけでもなく、売り上げがめっちゃ伸びるから必要な人件費ですね。あ、なんか人魚、人魚、
やっぱり今も存在してるんだ。ここから行けるのかな。え、やば。え、あの化け物にさらわれた。なんかいかにもさ、今の赤い手タコだかイカだかがボスっぽいよね。やだな、いつ戦うことなんだろう。あやほーベーコン博士。ふむ、デイブ。はい博士、デイブ。はい、良い知らせを教えようか、悪い知らせを教えようか。良い知らせでお願いします。あは、君はポジティブな男だな。ひとまず昨日君が持ってきてくれたブレスレットを鑑識してみたが、予想通りこれは魚人族のものだったぞ。おお、それじゃあ古代の遺物なんですね。このブレスレットには謎めいた不思議な力が宿っているらしい。さあこれは君が身につけたまえ。なんで？は、はい、僕が。どうして僕にくれるんですか？ひょっとすると魚人族の恐ろしい呪いがかかっているかもしれないからな。ちょっと呪いをなすりつけないで。まあとにかくまずは着用してみたまえ。着用すんの？大丈夫そうこれ。魚人族のブレスレット、酸素切れ後も一定時間生存？え、すごっ。神秘的なオーラが呼吸を補助する。え、すごいじゃんこれ。めちゃくちゃすごいじゃん。呪いでもなんでもない、めちゃめちゃいいアイテムだった。何か新しい力がみなぎってくる気がします。あは、特に問題がないようで何よりだ。着用したお守りアイテムは保管箱でもっと詳しく確認できるはずだ。あ、それからもう一ついい知らせがある。異物と調査内容を分析してみたところ、この深海で非常に強力な信号を確認できたのだ。ここで会っていたわけだ。ただ流されてきたわけではなかった。この突如発生した巨大ブルーホールが今まで近づきえなかった魚人族の遺跡地への通路になってくれたものと思われる。これは実にラッキーなチャンスだ。それってつまり僕が危険な場所まで行かねばならないという話のような。それじゃあ悪い知らせは一体何なんですか？ふむ、深海へ向かうには深海用ヘッドライトが必要なのだが、今はどういうわけか宅配便が止まっていて手に入らないのだ。だってクラーケンに襲われたもんね、貨物船。ダフのところにないでしょうか。いろんなガラクタを溜め込んでるようでしたし。ふむ、そうかもしれんな。早速ダフに連絡してみたまえ。わー、なんかちょっととんでもないことを頼まれそうな気配。ダフのピンク、え、ゴフ？なんだい？インベントリーでゴフアイテムの着用と変更ができます。ゲーム進行が快適になる様々な効果が得られるので、獲得した場合は忘れずに着用しましょう。さっきのやつがゴフって感じ？もう一個装備できるんだ。なんか見つけたらじゃあここで装備しましょうね。今日のコブラショップはスクーターと設置型センサー爆弾と重機強化キット。まあいいか、これなくても大丈夫そうだった気もする。まあはっきりと目的があるときはそれを補助してくれるもの持ってくのもいいけどね。基本的には中で探索しながら見つけられるような気がするのでいいとしましょう。そうしたらラフに電話してみましょうっていうクエストがあるよ。ぐぬぬ、どうしてそんなにイライラしてるんだいダフくん。僕が注文したレアスちゃんの限定フィギュアが1週間経っても届いてないですぞ。シリアルナンバー入りのアートブック付き初回限定版が。ちょっと落ち着きなよ。今は宅配便が止まってしまってみんな困ってるんだから。どうも何か事故が起きたみたいなんだ。状況を調べてみようと思うんだけど、それには深海用ヘッドライトが必要なんだよね。ふ、それくらいもちろん僕の秘密の倉庫にありますぞ。ナイスダフ。ただしただでは渡せませんな、条件があります。なんだか話が見えてきたような。レアスちゃんのフィギュアを取り戻してもらいたいのです。ピンクの宅配箱です。見ればすぐにわかるはずですぞ。なんといっても特別処理を頼んでいますので、流されていったりはしてないはずです。船がナンパしたのならその付近のどこかにある可能性が高い。取り戻してくださるなら差し上げましょう、その深海用ヘッドライトとやらを。ふう、とりあえず事故にあった宅配船がどこにあるか探さないと。宅配船、私がちょっと前のダイビングでさ見つけたやつじゃないの？
あれを探しに行かないといけないのか。ちょっとクックスタ見てから行っていいですか。新しい投稿あります。あ、なんだこの人。あ、冠ブダイ寿司を食べてくれてる。こんな風に撮るのが流行ってるんだってありがとう、撮ってくれて。あ、ベーコン博士じゃん。あ、写真を見ながらお寿司を食べている。水中にこんな驚くべき空間があったとはショッキングです。こういう日にも寿司を食べねば。いいねしときましょう。こんなもんかな。じゃあちょっとさ、ダフのピンク宅配、これを気にしつつ探索してお魚取っていきましょう。浮き箱とかツールボックスを開けながら、いけそうだったらサメ挑んでみようかな。眠り深やりたいと思ってたけど見当たらないな。やばい、ノコギリザメがいる。強化盛り先にするか。やばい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 、本当にやばい本当にやばい本当にやばい。こいつをやることはできないんだろうか。15。いや怖っ、やばいやばいやばい、一撃外した。しかもイカで視界が悪いぞ。怖い、あの先端が怖い、先端が、あー怖い、うわ怖い怖い、ちょっと待って、死ぬ、無理だ、やっぱあいつ無理だ、怖い、やっぱりやりたくない。なんかだってさ、避けてるじゃんみたいな感じなんだけど、全然ダメなんですけど、怖すぎる。ちょっと待って、あいつをスルーして鍾乳洞の向こうに行こう。この調味料欲しいんだけど、いつもアンコウがいるんだよね。今体力結構あるので、アンコウと戦っていくか。よし、ゲットしました。アンコウ2匹いるはずなんだけど大丈夫かな。なんかあった時のためにあそこのアンコウは倒しておいた方がいいと思う。あそこにね、酸素のシャコガイがあるからね。うわー、流された。あそこにもアンコウがいるんだよな。よし、鍾乳洞に救うアンコウたちはやっつけた。これでなんかあってここを移動する時もちょっとは安心だね。で、沈没船この下かな。やばい、クラゲがいっぱいいるのに、ちょっと待って、ちょっと待って。あ、これなんかゲットできるやつだ。骨じゃない？うんうん。よし、動物の足の骨、フラスコ。今まで見つけたことのないやつを見つけてる。ここに脱出ポットがある。酸素もある。ちょっと酸素を取っとくか。何があるか分かんないからね、満タンにしとこう、怖いので。酸素カプセル欲しいな。鋭い日本刀こっちに変えましょう。この辺はまだ鍾乳洞なんだな。鍾乳洞の中じゃなかった気がするんだけどな。もうちょい先だったかな。流れすごい怖いんだけど、流れ、これよりもっと奥結構潜れるな。え、なんか待って、知らない魚いる、怖いな。襲いかかってくるマークはついてないけど怖い。ちょっと弾薬今5個あるけど補充する？なんか怖いから補充しとくか。うわ、あの魚何、本当に危険な魚ではないのか。あ、やばい、あ、何、ちょっと待って、やばいやばい、ちょっと待って、早く逃げて、すごいやばい。あ、ハテナってなってる。よしよしよし、え、 なんか見ましたか今。やばいやばいやばい、あ、すっごいやばい、すっごいやばい。ここで立ち止まって、デイブで早くこっち行くじゃん。でこの下行くじゃん。この潮にさ流されてあっち行ったら、あのサメみたいなやつに見つかる。どんどんこっち来てるじゃん、すごいやばいんだけど。え、やばい、本当にやばい本当にやばい本当にやばい、あ、こわ、早く帰る、私帰ります。アンコウとかいる。こういうさ、うまく動けない時にアンコウとかに殺されるんだ絶対。でこの潮の流れがあるところはちょっと逃げまして、脱出ポットから出ましょう。無理、あーあーあー怖い、すごい勢いで流されてる。ちょっとあそこの酸素取っとこう、怖すぎるでしょ。あー怖かった、深いとこマジで怖かった。あそこ絶対まだ行かなくていいよ。沈没船探せなかったな。なんかさ、どこだったんだろう。もうちょっと上なのかな、普通に行き過ぎてる。しかも出口分かんなくなったし、脱出ボットとかさ全然多分通り過ぎてる。なんか一回流されてどこだったか分かんなくなっちゃった。
でも多分こっちの方に脱出ポットはあるはずだけど、でもあやばい眠り深こっちにいるんだ、どうしよう困ったな眠り深いるじゃんよ、あの眠り深より上の方に多分脱出ポットがあるはずなんだよね。これ何、睡眠森崎、いいよ今はね魚捕まえることは考えてません、生きて帰らなきゃ。なんか爆弾ゲットした。いやもう帰りたいんだよ私、脱出ポット探してる。眠り深の上にあるのかもしれないけど怖くて行けない、あっちだってなんか狭そうだったし。あ酸素カプセルだ、よかった。捨てるアイテムどうしようかな、こっちを捨てるか。で眠り深のそばをスクーターでわーって通って、もし噛みつかれたら酸素カプセルで回復しよう。ちょっとスクーター温存ね。冠部隊もいる。あ眠り深上に向かって泳いでいくところが見えます。あ脱出ポットある、脱出ポットある、ここから帰る早く。いや見つかりそうだった、あ怖いマジで怖い。